そびえ立つ夏雲のように胸の高まりを抑えきれずに私を導く新たな世界がほら背中を押すのを感じた叶いそうな失われた伝承と秘密。何にしようかな。
どこか行きてえのか？よし、行くぞ！今度の冒険では何と出会えるんだろう。素敵なもの、いろいろ見たいな。あ、これ使えそう。これこれ。蜂蜜は好きだけど、蜂の巣は苦手かも。ねえ、どこに行くのさ。ここならのんびり行けそう。ここどこに行こうか推理をまとめてみよう。まだわからないや。ちょっと考えてみよう。どこか行きてえのか。ここならのんびり行けそう。どこに行くの？えい！てや！油断は禁物だよ。当てる！そこ！連続よ。いい注げ。正解。楽勝楽勝。さあ早く進もう。紹介でたくさん糸を扱っているけれど、採取するのはこんなに大変なのよね。どこか行きてえのか？
よし、行くぞ。遺跡の調査は順調に進んでいるらしいな。まあね、この間は湖の底にある遺跡に行ったよ。タオから話は聞いたが、俺は絶対にごめんだな。いつもの癖で飴玉噛んじまいそうだし。そういえば昔からそうだったよね。少し舐めた後はガリガリって。こんにちは。みんなで何話してたの？あ、聞いてよクラウディア。ボースってばね。あれ、クリフォードさん、こんにちは。なあ、お前たちはいつも一緒にいるんだな。まあ、友達だからね。それはわかるが、探索の時も一緒に行くだろう。あれはどうしてなんだ？はい。仲間なんだから当然としか言えないけど。むしろバラバラに行動する必要あるかな。俺はずっと一人でトレジャーハンターをしてきた。もちろん時には誰かとつるむ瞬間もあったかな。だが肝心の場面ではいつも一人。まあ個人の力でどうにかなるなら誰かとつるむ必要はないだろうな。逆に誰かとつるむことで足手まといを抱えることになりかねんし。そうだな、そういうもんだよな。まあトレジャーハンターだから打算的に行動するのが普通なのかな。うん、私たちと違ってお仕事だからそれくらいきっちりしないとダメなのかもね。一緒にいると楽しいからってだけの僕らとはやっぱり違うね。探索や冒険を一緒にするのか。そうだよ、だって一人で冒険したって寂しいだけじゃん。一人は寂しい。そうか、気にしたこともなかった。邪魔して悪かった、ありがとう。結局何が言いたかったんだ。わからないけど、クリフォードさんずっと一人で探索してきたんだ。絶対誰かと一緒の方が楽しいと思うんだけどな。久しぶりにクラウディアと会ったから3年前の話で盛り上がってたんだよ。3年でみんな結構変わったよね。特にタオ君はすっごい変わったよ。そうかな。そうだよ、最初見た時びっくりしたんだから。こうしてまたみんなと再会して冒険できるなんて、3年前のあの頃に一気に戻ったような気になるよ。ただレント君がいないのがちょっと残念かな。レント、今頃どこで何してるんだろう。お話しするならゆっくりお茶しながらにしない？うん、そうしよっか。
いてる席は、あれ？ねえ、あれってまさか。やっぱりそうだ、レッドだ。雰囲気が違うから一瞬わからなかったよ。レッド君に会えたらいいなって言ってたら、まさか本当に会えるなんて。なんだ、ライザたちもこっち来てたのか。あれ？あんたどうかしたの？悪いけど、俺のことは放っておいてくれ。あのサイレント、私たちこっちでまた冒険してるんだよ。空剣島の方じゃ見たことないような遺跡がこのオートの近くにあるの。ああ、この町の南にあるあれだろ。見たから知ってるさ。洞窟みたいなとこの中にあった。え、南って言った？ああ、道に迷って道なき道を歩きまくった時に見かけただけだから、行き方はよく覚えてねえけど。町の南、洞窟みたいな場所、ひょっとして鉱山のことかな。この町の近くには鉱山があって、あちこちに穴が開いてるらしいんだ。そこのことかもしれない。そんな場所があるんだ。じゃあ行ってみようよ。ねえ、レントも一緒に行ってみない？悪いけど他に用事があるんだ。またな。あ、レント行っちゃったよ。旅の途中で何かあったのかな。忙しそうだったけど。それにしたって、あんなレント初めて見た。喧嘩した時だってあんな態度取らなかったのに。うん、何かあったのかな。けど忙しいって言うなら仕方ないか。また会えるだろうし、私たちはレントの言ってた遺跡に行ってみようよ。どんな依頼があるかな。これならすぐに報告できそう。これならすぐに報告できそう。これならすぐに報告できそう。
鉱山は町の南にあるってことだが、この扉からじゃないといけないのか？いけなくはありませんが、おすすめはしません。遠回りになりますし、道もずっと険しくなります。だいぶ錆びついちゃってるね。これ動くのかな？お前ら何してるんだ？すみません、この先に用事があるので通していただけますか？これはパトリツィアお嬢様。いや、ですがこの先は。どうしても鉱山へ行く必要があって。お願いします。ダメでしょうか？いえ、ダメではありませんが、実はこの扉開かないんです。どういうこと？長期間整備もされず放置されたままなので、完全に錆びて癒着してしまっているのですよ。そうだったんですか。それじゃあ何か別の方法を。ねえ、錆びてくっついちゃってるんでしょ？それなら錆を取って滑りを良くすればいいんじゃない？ライザ、何か思いついたの？うん、事情が分かっちゃえばね。思いついた道具があるから作って持ってくるよ。どこに行きますか？よし、行くぞ。タオ、どうかしたの？さっきからため息ばっかりついて。あ、ごめん、ちょっと考え疲れちゃってさ。みたいね。タオのことだから、また伝承のことでも考えてたんじゃない？まあね。何か新しい発見でもあったの？どうなのかな。正直僕もまだ確信を持ってるわけじゃないんだけど、何度も見返しているうちにね、あることに気づいたんだ。ひょっとしたらあの伝承はもともと一つの伝承じゃなかったんじゃないかって。どういうこと？内容がバラバラな気がするんだ。遺跡の話、錬金術の話、魔を食う獣とか神秘の生とかさ、一つの話にしては突然違う話になってるのが気になるんだよ。確かに一貫性がない感じはするかな。実は僕らが手に入れたこの伝承は、いくつかの別々の話を一つにまとめただけなんじゃないか。だからクリフォードさんは伝承の途中だけ知ってたっていう奇妙なことになってたんじゃないか。なるほど。全部別々の話だって考えたら奇妙じゃなくなるよね。そうなんだ。でもそうなるとまた一つ謎が生まれるんだよ。どうしてそんな別々の話を一つにまとめようなんて考えたんだろうってさ。理由もなくそんなことはしないよね。うん、でもそうする理由が全くわからない。そうだな、実は何か関係があるとか、別々の話に見えて実はどれも根っこの部分でつながってて一つにまとめられるものだったなんてさ。そうなのかな。だとしたら一体どんなつながりがあるのか。はぁ、さっぱりわからない。もっといろいろ調べる必要がありそうだな。こんなのどうかな。何作っちゃおうかな。
く場所は何入れよっかな。さあ何を入れよう。何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。お、いい感じかも。何入れよっかな。入れてから考えるのもありかな。さあ何を入れよう。入れてから考えるのもありかな。入れてから考えるのもありかな。いろいろやってみたいな。すごいのできちゃうかも。こんな感じかな。できた。油の中でもとびきり滑りがいい油。綺麗な油でしょ。でも舐めたらダメだよ。これなら結構ツルッツルに滑ると思うんだよね。扱いには気をつけないと私が転ぶ。とりあえずあの扉の各所に油を差しに行ってみよう。